こんにちは、ことのはあかねです。お久しぶりです。ことのはあおいです。今回は、あおいと一緒に研究報告書をやっていくで、よろしくお願いします。わあ、韓服風お衣装素敵、私、大好き、いいよね、私も着てみたい、ねえ。それじゃあ、物書きたちの量産パクパジャ報告やっていくで、いきまーす。わわ、金枠が出た。ワクワク。誰のお衣装かな？エイジ先生のセリフや。かっこいい。さすがエイジ先生よね。とても似合ってる。わーい。嬉しい。あ、京花先生のお衣装も着てる。やった。あかねちゃん、今回もありがとう。いいあんた。それじゃあ、今回の調査任務の結果はどうだった？こんな感じ。先生たちが作った同人誌読んでみたいな。ワイワイ楽しそうに作ってたで。ドッポ先生にお願いしてみたらいいと思うよ。お願いするの緊張するな。でも読みたいから頑張る。頑張りー。それじゃあ、次の研究報告書をやっていくで。あかねちゃん、大丈夫？平気平気。後藤先生と虚子先生の浴衣衣装や、うわ、すごく、いい、ですね、青い、よだれ、は。今回のお衣装は白衣や、白衣姿もいいですね、いいよね、白衣、モキスさん先生の白衣姿、ドキッてくるもん、すごく、素敵です、あ、ダメそう。行くでー。おーおー、落ち着け。まだワンちゃんおるかもしれんやん。あかねちゃんこそ落ち着いてよ。あ、カジー先生の夏祭り衣装が来た。犯罪的腹チラ。そして、美名先生の式服お衣装も着てる。やった。でも白衣お衣装は来なかったね。こればっかりは仕方ないな。こうなったら、帝国剣か星の数で殴る戦法や。それで、今回の結果はどうだったの？こんな感じやったよ。結構ギリギリだったね。それでもなんとか5000以内に入れたからよし。赤くん青くんも、だんだんと思想に見えてきたね。マリサ姉やん曰く、とても可愛げのある小生意気な坊ちゃんたち、やったらしいけどな。うん。それは褒めてないよね。きっと。せやな。それじゃあ、今回の研究報告書はここまで。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。